音楽が流れますのでね、あんまり近づ寄ると著作権の方に引っかかる可能性があるので、この辺りから配信を行っております。鼻がちで注意してご覧ください。よろしくお願いします。
ただいま小休止中。しばらくお待ちくださいね。
奈良さんこんばんは。